はい、皆さんこんにちは、ワネリメルビッシュです。信長の野望創造戦国立志で村上義清での外交禁止鬼畜難易度プレイ、続きをやっていきましょう。前回ついにですね、死守していた砥石城を武田に奪われました。今さらに桂尾城に向けて敵が進軍中、かなり厳しい情勢です。まずはこの桂尾城を守るべく必死の奮戦をしていきたいと思います。我が戦お見せしましょう。出るぞ、必ずや勝つ。何としても守らなきゃいけないですからね、桂尾城だけは。行くぞ行くぞ。かしこまりました。かかれ、始めろ。城門が破壊されました。これが戦の作法よ。始めろ。この攻め見切れまい。何としても守り切れましょう。行きます。まずいな、門が破られると勝ち目がないぞ。やってくれるな。この攻め見切れまい。何、武田信繁が来たか。ここは引きます。門が破られると本当にまずい。とはいえもう門の守備力が全くない状態になってる。さらにババノブハルか。行きます。門の耐久をなんとか。城門が破壊されました。なんとか我らが行くぞ。撃破しないと。何、ハルノブも来たか。我らが行くぞ。僕とご覧あれ。ここは引きます。やられるな。終焉の時が近いな。ここは引きます。退却せよ。桂尾城が落ちる。城が取り囲まれました。ご命令を報告いたします。報告いたします。今砥石城で、今度は長尾が囲んでますね。砥石城、いやー、こんなところにいる場合じゃないんじゃないの。武田軍はさっさと砥石城に戻りなさいよ。ダメか、桂尾城が落ちるな。もう出陣もできないし。城門が破壊されました。敵に城を奪われました。ここまでか。あの小諸城を奪いに行ったあの戦い、そして小諸城を守ったあの戦いがなければ、もう少し長くプレイできたのかもしれないですね。さてここからなんですけども、ここでね、終わるにはちょっともったいない。武田の参加として苦渋の日々を過ごし、その後この桂尾城で独立をしましょう。もう一度そのための戦いを始めましょう。といっても処断されるかもしれないけど、大丈夫だな。よし、お味方が捕らえられました。屈辱の日々を先月の終始です。報告いたします。非常に悔しい日々をここから
過ごすことになりますが、耐えましょう。そしていつの日かまたあの桂尾城を拝領して、桂尾城砥石城で武田軍をまた迎え撃ちましょう。ちょっとねそんな日々を夢見ていきたいなと思うんですが、漁師としては悪くないですね。砂鉄と木材が取れるので、ここでじっくり力を蓄えて優秀な家臣をもらって、で何とか再起を図りたいなと僕は思っているんですけども、ちょっとここで一旦止めてですね、皆さんのご意見もお伺いしたいなと思っています。チャンネルの動画のコメント欄もしくはですね、アンケートの方カードで貼っておきますので、このまま武田の家臣として仕え、来るべき時に独立をするのがいいのか、潔く新しいシナリオをやってくれというのがいいのか、ちょっと皆さんからのご意見をいただければなと思いますので、コメントもしくはアンケートの方でお答えいただければ嬉しいなと思います。ちょっと今回ね、こんな不甲斐ない形で村上家を滅ぼしてしまいましたけども、いろいろとまた次も考えていきたいなと思いますので、ぜひぜひ皆さんのご意見いただければと思います。ご視聴ありがとうございました。この動画が面白いと思った方はチャンネルの登録をお願いいたします。動画の視聴画面の下の方からチャンネル登録することができますので、ぜひよろしくお願いいたします。また動画の解説欄にツイッターのリンクも貼ってありますので、ぜひツイッターのフォローもよろしくお願いいたします。